はい。皆さん、こんにちは、岡井介です。今回はですね、以前から僕の YouTube 上でライブ配信をしているわけなんですけども、すごい高画質だなとか、色味いいなと思った方がいると思うんですけれども、それの原因はですね、こちら、ブラックマジックさんの ATEM mini Pro のおかげなんですね。なので今回は高画質でライブ配信をしたい方は必見の動画となっております。ぜひ最後までご覧ください。イントロどうぞ。はい。今回はですね、ブラックマジックさんから ATEM mini Pro という新しいね、ライブ配信機材が出たので、今回はこちらをご説明したいと思います。で、先日ね、僕の動画では ATEM mini は、ご紹介したと思うんですけれども、あの時の機材だと、やっぱり YouTube 上でライブ配信をするってなったら、ソフトウェアが必要だったんですね。OBS とかね、そういったソフトウェアを噛んで配信していたわけなんですけれども、この ATEM mini Pro の一番の僕がね、一番いいと思っている魅力はですね、そういったソフトウェア、難しいソフトウェアを使わなくても、そのままこれを PC につなげるだけで、ライブ配信ができちゃうということですね。で、ライブ配信って、やっぱりスマートフォンとかで簡単でできるけれども、やっぱりこの一眼レフを接続させるとなると、一気にハードルが高くなるんですね。で、カメラのスイッチングとか、接続とか、もうめちゃくちゃ難しいし、以前 ATEM mini でも相当苦戦したのを覚えてるんですね。本当に、ヤス君とタッグ組んで一緒に頑張ってたんですけれども、YouTube 上で見ていても、やっぱりこれをつなげた後の操作性しかチュートリアルで載っていなかったんですね。でも結局どこに何をつなげればライブ配信ができるのかっていうこの過程が、情報として薄かったので、今回は僕がこのね、今何も接続されていないんですけれども、ここにどう接続してどういうソフトウェア、アプリケーションを入れれば YouTube で高画質なライブ配信ができるのかっていうのをもうゼロからお伝えしようと思っていますので、ぜひ最後まで見ていただけたらと思います。それではやっていきましょう。まずですね、このカメラを2台セッティングします。で、ブラックマジックの 4K を使用して、電源コードと HDMI を1つ挿したいと思います。で、設置はね、一応手元を映したいので、こういった感じで若干ズームしようかな。OK。で、HDMI つなぎましたね。これを ATEM mini Pro につなげます。HDMI をこちら ATEM mini の何番にスイッチングするかっていう感じなんですけど、一応これが、2番目にしようかな。で、今収録しているこの BMPC の 6K と、こちら 4K ですね。で、1番、2番っていう感じにやろうと思うので、こっちのカメラは、この ATEM mini Pro の2番の部分へ入れたいと思います。はい、2番ですね。で、ある程度準備したら、そっちのカメラを1番に挿します。はい。あと、電源コードですね。電源コードも入れていこうと思います。はい。でですね、こちら、USB の Type-C とですね、ATEM mini Pro に付属しているこの電源コード、こちらをつなげていきます。なので流れとしてはカメラをセットアップしたら、次は電源入れていきたいと思います。本来ね、HDMI はこっちに1番誘ってるってことですね。後でつなげます。はい。で、パワーボタンをつけると、はい。明かりがつきますね。ボタンが。これがね、正常な状態となっております。で、こちらの USB アウトをつなげて、ライブ配信をする PC ですね。こちらに Type-C をつなげていこうと思います。で、本来ね、ここで収録、SSD を挿して収録したいという方は、こちらに入力する形。今回はライブ配信の方法をご説明するので、こういった流れになっております。はい、つなげていきます。はい、こちらに Type-C を挿します。USB でもいいですね。で、一応これ有線、僕挿しているんですけれども、こういった有線を入れるとライブ配信がより楽になります。高品質ね。ラグなしで。ちょっと熱くなったんで、半袖になりました。そんなことは置いといてですね。こんな感じで ATEM mini Pro に電源を取り付けて、かつ USB で接続したら、もうこれでライブ配信がね、この iMac Pro 上でできるっていうことになっているんですけれども、僕ね、この収録環境の、やっぱりこの声が響いてしまうので、なかなかカメラのマイクだと綺麗に音質が取れないということなんで、本来ね、よく僕が使っております、この
手話の SM7B を使用して、ライブ配信をしていこうと思います。ってなってきた時にこれをカメラに取り付ければいいんですけど、ちょっと、長さが足りないので、こういったヤマハの AG03 と呼ばれるミキサーを使用して、これも PC に接続して高音質にライブ配信をしようと思います。それだけじゃなくてですね、今回はこのブラックマジックさんとシステム5さんのご協力のもとやらせていただいていますので、こういったオーディオテクニカのヘッドホンをね、レンタルさせていただいて、自分の声をこうやって聞きながら高品質でライブ配信をするっていうことをやっていこうと思います。なのでですね、こちらに今、コードがありますので、こちらをこのミキサーに接続します。で、ミキサーはシンプルに、このコードを取り付けて高品質で撮るだけじゃなくて、エフェクトとか、サイズ感とか、そういったね、細かな調整ができるようになります。はい。で、ヘッドホンですね。こちらヘッドホンの端子をこちらに装着します。はい。こうすることで自分の声をもうこちらのヘッドホンで聞けるということになっております。で、電源も装着させて、USB 端子でこちらのヤマハをつなげたので、こちらの電源をポチッとつけるだけですね。これでライブ配信のセットがもう完璧に整いました。それでは PC 上でやっていこうと思います。一応ね、ATEM mini Pro 周りのコード類の準備は整ったというところで、実際に YouTube 上でライブ配信をしていこうと思います。なのでちょっと画面収録してお伝えしますね。はい、そんな感じでですね、まずですね、ATEM ソフトウェアコントロールというものをダウンロードしてください。こういったね、ブラックマジックさんの公式ページでできるんですけれども、この ATEM ミニソフトウェアって何かって言いますと、こんな感じで PC 上でより細かくスイッチングや調整をしたりとか、メディアを挿入したり、オーディオ調整、あとはこのカメラのグレーディングですね。今このブラックマジック 6K と 4K で撮っていまして、カメラ内にラットを入れてるんですね。ラットの入れ方はこの SD とか SSD にラットをこの PC 上でダウンロードして、で、そのブラックマジックに差し込んでダウンロードすればすぐにラット範囲ができるので、とても簡単です。概要欄にね、リンク貼っておきますので、ここから最新ダウンロード情報ですね。今回で言うと4月の15、ATEM スイッチャー 8.2.1 アップデートですね。こちらを、MacOS の方は Mac、Windows は Windows でダウンロードしてくださいと。で、実際にダウンロードしました。じゃあ今回ね、ゆうすけ大川の部屋、大川ゆうすけの部屋のサブチャンネルでライブ配信をしていこうと思います。ライブ配信開始ですね。この工程も皆さん同じことやればライブ配信できますからね。はい。そんな感じで、ウェブカメラで配信していこうと思います。まずタイトルですね。今回は、テストみたいな感じでタイトル入力しようかな。テスト。はい。で、一応限定公開にして、スケジュール設定したい方は OK と。で、その他のオプションでですね、ここ大事です。まず、この規定の iMac Pro のマイクだと、この iMac Pro のマイクに接続されてしまうので、音質が悪いと。せっかくこのつなげたので、ヤマハの AG06 と03、こちらに設定してください。で、カメラはね、FaceTime、この iMac のカメラじゃなくて、ブラックマジックデザインのカメラになっているところを確認して、あとはこのスイッチングをするだけとなっております。はい、次へ。で、サムネイル撮ります。はい。今日簡単ですね。こうやってサムネイルを撮って、じゃあ実際にライブ配信していきましょう。っていう感じで、ここを押せば、ライブ配信開始となります。こんな感じで、皆さんこんにちは、みたいな。大川祐介です。今回ライブ配信していきたいと思います。みたいな感じで、一応今ね、ライブ配信、こういった画面でしていまして、これを保存した後で編集使うんですけれども、フル HD の24フレームで配信しております。で、色味ってものはすべてこのラット内ですね、ブラックマジックに元から入っているエクステンディッドビデオというものを追加して2カメやっております。で、シンプルにこの ATEM mini Pro、こちらの2番を押すと、2カメね、今こっち側のカメラになっていまして、1番を押すと正面に戻ります。はい。なので、基本的にはスイッチングはこの1と2をやっていただければ何も問題ないかなと思っております。で、画面上ですと、こんな感じで ATEM ソフトウェアコントロールというものがあるので、ここでも1カメ、2カメ調整することができます。はい。で、こちらのね、プレビューってあるじゃないですか。プレビューの緑色の方ですね。で、緑色の方って何かって言いますと、今カメラ2番にあると思います。で、これプレビューを1押して、
こちら右側を徐々にビーンって上に上げていくと、徐々に映像が正面に切り替わると。こういったスイッチング方法もあるよってところを認識していただけたらと思います。基本的にはこの、1212を押す感じでいいかなと思っております。でね、本当はね、もっと細かく、例えば、こちらね、マイクを1に切り替えたりとか、あとは、こちら AFV とかいろいろあるんですけれども、ここね、細かく説明してしまうと、本当に難しい解説になってしまうので、シンプルに高品質でスイッチングする場合は、この1と2を押せばシンプルに切り替わるよって感じですね。なのでこうやって喋っていて、自分で操作するのもいいんですけれども、より高品質にされたいという方は、別でね、ライブ配信される方を一緒にね、呼んで、こんな感じで、ちょっと横向きに撮影したいという時はスイッチングしてもらうっていう流れを、実践できたらより高品質にできるのかなと思っております。はい。でね、これ今、シンプルにカットだけなんですけれども、この速度、今 1.0 なんですけど、もっとゆっくり切り替えましょうっていうこともできるんですね。これカットっていうよりかは、このオートにすると切り替えますよ。じゃん。はい。ちょっとディゾルブっぽくなったと思います。でこういったディゾルブの速度を 2.0 から 0.5、すぐ切り替わる。みたいな操作も可能になっております。で、今、この2画面にあるんですけれども、この右上の、ここですね。これをオンにするとですね、わかります？左上に僕がいるんですよ。こんな感じで、例えばゲーム実況しながら自分の顔をこうやって映したりとか、こういったね、ライブ配信がもう超簡単にできちゃうんですよね。今やってるみたいな感じですよ。でですね、画面を見ていただきたいんですけれども、こういったATEM ソフトウェアコントロール上でメディアを最大1から20個まで追加することができるんですね。なのでこうやってライブ配信をしながらもインサートで何か、写真を入れたいとかそういった時にもここから追加することができたりとか、あとはオーディオですね。ちょっとサイズ感をこちらで調整したり、あとは見てください。このダヴィンチのこのカラーグレーディングの機能がこの ATEM Mini Pro に搭載されてるんですね。なので、これ収録してる時に、フィルムで撮って、ちょっとシャドウコントラスト下げて、自分風の色味に作るってことも、できちゃうんですね。ここまで ATEM Mini Pro で、簡単に、高品質なライブ配信ができるということでした。本当に今ライブ配信してるんですけれども、引き続きね、僕の YouTube 上でもこのスタイルでライブ配信をしていこうと思いますので、ぜひ今後ともよろしくお願いいたします。はい、そんな感じでライブ配信止めます。はい、皆さんいかがでしたでしょうか？こちら ATEM Mini Pro ですね。本当にコードをつなげるところから、もうこのソフトウェアコントロールのところまで、簡単にね、ご説明させていただいたんですけれども、かなり簡潔にね、ライブ配信ができるのかなと、個人的に思っております。なのでね、ライブ配信ってやっぱりこのSNS 上のオンライン上のリアルコミュニケーションと言っても過言ではないと思いますので、ぜひこういった高品質でライブ配信をして、視聴者のね、皆さんとコミュニケーションをインターネット上でやってみていただけたらと思います。はい。引き続きね、こういった製品を使用したレビューだったりとか、ハウツー動画を出していきますので、この動画いいと思った方はグッドボタンとかコメントとある方はいただけたらと思います。はい、そんな感じでですね、今回のこちらの製品はシステム5さんの、サイトからね、購入することができますので、ぜひ概要欄のリンクチェックしていただけたらと思います。はい、じゃあそんな感じで皆さん、引き続き動画制作頑張ってください。さよなら。じゃあね。